皆さんこんにちは、高藤力です。今日もよろしくお願いします。引退してちょっとどれぐらい経つの？いつ辞めたの？去年の5月去年の5月とちょっともう1年ちょっとだよね、はい、1年ちょっとですね、うん、でまあ断髪式も終わって、まあどう大変だよな、うん、だからやっぱ大関になった、なったら若い衆な、これやっとけこれやっとけとか言って言えるけど、今お母ちゃんと二人だからお母ちゃんにそういうことも言えないから全部自分でやってるもんな。そうですね、まあ楽じゃないですね。楽じゃないよな、はい、まあ思ってたよりは大変、うん、大変だよなと思いますね。ほんでこう引退相撲の時にね、はい、YouTube でこうワインをだからあれするって言った時あったじゃない。そしたら、はい、ね、俺200本か300本ぐらいで終わるかなと思ったけど、5000本売れたもんな。めちゃくちゃ売れて、はい、ありがたいことに5000本売れて、で5000本売ったあれをあのそういうそのなんていうのこう梱包する人にこう委託してやればよかったんだけど、全部自分でやったんだもんな。そうで自分で通りと奥さん2人で箱入れて、梱包したりとかして梱包全部自分でやってやったから、そういうこともやっぱ勉強になったよな。そうですね、だからどう仕事をしたことなかったん で、うん、でやっぱりずっと子供の頃からでスポーツしかないと、もう相撲しかないやってきたんで、うん、でまあ仕事の大変さっていうか大変だよ、分かりましたね。朝はい、寝ないでやったもんな、1ヶ月半ぐらいな、夜中朝方までもうやったりとか、うん、1ヶ月ちょっとですね、うん、でもお客さんが来ないで2週間来なかった3週間来なかったってその年、ね、怒られたけど、でもそこは本当もう本人が自分でやってたから全部その、ね、それはもう本当に、うん、いい勉強になったなと思うし、あとはもう本当皆さんの、うんね、買ってくれたのその力でね、うん、結構あのその後もリピーターがもうすごいいっぱい来てるし、ね、はい、でそうだよね、はい、で俺のとこにもだからそうやってまたそういう風になんないのみたいな割引やんないのみたいなところで言ってきてるし、だからでも本当にお客様のコメントとかでも評判すごい良かったですよね、うん、美味しい美味しいって、うん、だからワイン飲んで俺はあんまり酒飲まないから、でもいろんな酒は飲んだら頭に入るわけよ、うん、美味しいか美味しくないかは別として、うん、でもそのやっぱフランスのね高いお酒とかいろいろあるじゃない、ロマネとかさ、あのそういういろんな1本何百万もする酒から1本何十万もする酒から1本500円1000円で飲めるお酒から、まあでもフランスの人ってジュース代わりに飲んでるから、みんなね、ヨーロッパの人がね、うん、基本的にそんな高いもんじゃないんだけれども、でもこの1本作るのにどれだけ手間暇かかってるかっていうことだよね。1本ね、だいたい普通はもうジュースとか水代わりにみんな外国の人は飲むから、ね、いや多分そのヨーロッパの中ではもうジョージアは一番すごいと思います。量いや飲み方っていうか、うん、その飲んでる理由がやっぱりもう半端じゃないですね、うん、あのヨーロッパ人とまだちょっとうちはまだちょっと違うので、もう飲み方もう半端じゃないですね。もうボトル1人5、6本飲むよ、普通に。本当にもう強い人はもう5、6本以上も飲めるんで、だから自分、うん、あれなんですよ、日本にはね、あの酒強いねって言われてますけども、自分の子に帰るとそうでもないんですよ。だから慣れるのがすごい、あの時間がいっぱいかかる、もうだいたい5日間ぐらいかかるんですよ、向こうにいる間は。もうその体がまだ慣れていくの、うん、やっぱり日本のあれでちょっと慣れてきたんで、最近は酒飲んでる時あまり食べないようにしてるんですけども、最後になんかお腹すくうから最後みたいに食べますけども、向こうに帰るともう最初からもうがっちりをもう食べながら、みんなもうこのでかいのコップで息飲みするんで、
めちゃくちゃもう飲み方と食べ方はうちのジョージアではだから相当すごいです。相当飲むからだからそういう防腐剤とか一切入れないんだろうね、うん、入れないでそのまま、うん、あまり保存する必要がない。そうそう相当飲むからね。そうですね、うん、でうちだって今家にだいたい年間でまあうちは売りとかはしてないですけどもあの家でも作ってるんですよ。家でワインが、うん、あ実家の方で実家の方で作ってるけどだいたい年間1トンぐらい1000リテルぐらいのワインが作れるんですよ。作れるけどもう売りとかもしないでもう自分で飲んでますね。自分で家で使うんですよね。あの自分で使って1000リットル全部みんなで飲んじゃうの。1000リットルぐらいもう飲んでますね大体。だ1000リットル飲んでるのに体に防腐剤とか入れてたら病気になるわね。それぐらいみんな飲むんですね、うん、まあ全部自分でじゃないですけどもその横に住んでる人とか友達とかだから毎回なんかあの海外やってる時にそのワインを配ったりとかもしてるんで本当に年間持つかどうかって感じなんですね。1000リットルぐらいワインはぐらい使ってます。まあだからそういうのも全部踏まえてこうワイン今回もちょっともうせっかくなんかねみんながやってくれって言ってもちょっとやっぱ俺からしたらその今定価でいくら5500円ぐらい出してる、出してんだけどまあだから向こうから仕入れる関税が結構かかるわけ送り賃もかかるわけ。1本本当はだから1500円ぐらいでだから向こうで行ったら出せるんだけどその関税とかあとそういうのとか入れたらやっぱり、うん、やっぱりこう原価で言ったらちょっと3000円ぐらいになるのかな。2500円、3000円。だいたい今一本あたり、うん、倉庫まで持っていくのがだいたい2400円ぐらいですかね、うん、一本あたりです、ねうん、だから、はい、まあそういうことなんだよね。だからそうですね、うん、やっぱこう、ね、日本でもし作ってるやつを日本で出す分には多分まあ関税とかかかるからそれはやっぱあれなんだろうけどだからやっぱりそういうふうないろいろ税金かかるからね。税金もかかるしそうですね輸送代とねはいあとその倉庫代もねかかるし、うん、税金が結構高いんですねやっぱり、うん、いろいろ国でヨーロッパでは日本に入る時にその酒とか輸入する時に税金はないんですよね、うん、ワインに対しては、うん、あのフランスとかいろいろ国とかさチリとかですね、うん、ただジョージアは税金があるんである。そうなんですよ。1本あたりはだいたい300円近く税金かかりますね、うんまあ、なんであと結構ね今円安いから、うんなんでまあ始まったばっかりですけども、うん、本当にあのねあのいろいろ PR も親方 も、ね、いやいやもね、サポートしてもらっていただいて、うん、もう結構売れましたですね、うん、この1年で、うん、多分だいぶ売れましたね、うん、けどね、まあ、まあでも今回はまあ俺あんまりにもそんな5000本も出ると思わなかったからそれであんまり金半分にしてって言って半分にしてもらったけどもう次はね今回はもう今回はでもそんな儲かんないけど自分ちょっと 30% 引いてちょっと出そうよ。いやもうぜひ、はい、出そうよお願いします。あのもう皆さんがいて本当に売れるようになったんで、いや本当ね、今夏のあれだし、うん、あれだし、やっぱりみんなあの俺の気持ちで親方ではなく、うん、今度はその 30% を 30% オフで、うん皆さんにあの買ってもらえればいいかなと思ってますので、ね、ぜひよろしくお願いします。あとさワインさワインはあれだったんだけどあの蜂蜜あるじゃん蜂蜜。蜂蜜の俺蜂蜜ってなんかあのトロッとしたのは蜂蜜かなと思ったけど、だから土地の神からもらう蜂蜜ってちょっと違うんだよね。なんかねちょっとあ これが蜂蜜かとちょっとザラザラしてんだよね。はい、なんだあれ。なんだろう。でも固まるのが早いですけどね。
そうなんかこう、なんか親方は最後食べたあれどうですか、そうそうそう、あのアルプの、いやあれはだってちょっと特別じゃないですか、そうそう、あれはさ、だってさ、日本でないでしょ、それな、あんまりないと思いますね、あれはもう 2300m で取れてる、うん、上のね、蜂蜜ですね、 上で取れてる蜂蜜で、うん、2300、高さね、2300m の山で取れる蜂蜜だから量取れないんだよね、あまり取れないですけど、本当キーも入らないとこなんですね、うん、そこはもうどういうとこって言ったら、やっぱり結構皆さんのサプリメントとか、うん、飲んでる人もいますけども、あのサプリメントのためにそこでもみんな、うん、なんていうか、その草、あの草の花からですね、うん、あのその草からすごい綺麗なとこなんで、そこでサプリメントの天敵っていう山なんですね、そこで作られてるんですよ、ただその年間でそのあんまりも作れないんですね、あのどれぐらい夏は、2ヶ月しかないんで、そこアルプのとこは、だから、だから、はい、貴重なんだろうね、それどう、それはさすがに3500円は無理だろう、まあそれも 30% オフで、うん、はい、でそれもちょっと、それは本当に日本にないから価値あるんじゃないの、うん、すごく自分も食べたことなくて、うん、初めてジョージアで書いた時に、去年書いた時にちょっと味を見せていただいて、でいろいろ話聞いたらめちゃくに、すごく気に入って、で今度はあの今3種類があるんですね、前の2つとと今そのアルプも入れて仕入れて、で3つ、ただ利用はそんなないんですけども、すごく体にいいと俺は思いますね、すごくいい綺麗なところで作ってるんでね。この放送してから1ヶ月、はい、9月いっぱいまでしようか、はい、その代わりもう頑張って1日、もうだいぶ慣れたろうから、1日やっぱ梱包はやっぱ100ぐらいやらなきゃダメだよ、そうですね、うん、100ぐらいやってもうすぐもうやっぱり来ない来ないって言って、みんな俺のところの連絡入るから、はい、そうならないように、うん、もう頑張って、もう、はい、もう夫婦で力を合わせて頑張って詳しくはホームページになって、はい、ホームページで載って、はい、それでまあこの前みたいにこうやっぱね、俺らを含めさ、とっさんはさ、まあ分かんないんだよね、買い方が、うん、もう買い方分かるようにして、多分前あの親方の名前入れて、うん、あのみんなそうやって履いて、うん、あの買い物してもらったんですけど、買ってもらいましたすけど、それでいいんじゃない、それでもいいし、うん、もしなんかよくなんか間違ったりとかしてましたんで、うん、みんな分かりづらかったかもしれないで、もうその全部商品時代は、うんうん、もう最初から 30% オフして、うんうん、そのまま買えるように、はいはい、方が楽なのかなと思いますね、うん、じゃあお客さんから、ね、そういうふうにしようか、ね、そっち方がいいと思う、うん、じゃあそういうふうにしよう、じゃあ9月いっぱいまでには、うん、全部 30% オフしますので、うん、はい、ぜひまだよろしくお願いします。お願いします。